林外相がまたやってくれましたね。林外相が国葬から台湾を排除した理由と、中国に配慮するようにと指示、迎賓館には台湾入れずとあります。文章をかいつまんで、これ私が要約しますけども、安倍元総理の不在にかこつけて自身のプレゼンスを高めているのが林外相ということで、で問題はここなんですよね。国葬で台湾冷遇の一策を講じたということになっています。これね、こういうことを実は彼はやったんですよ。はい、ずっと行きますけども、はい、ここに台湾のね、蔡英文総統がいます。で、ここ見てください。安倍さんが亡くなった直後、はい、これ読みますよ。安倍さんが亡くなった直後、台湾のこれ、頼清徳副総裁ですか、日本に弔問に訪れています。その際、中国外務省が日本に抗議を入れており、今回の国葬では林さんとその周辺から中国へ配慮をするように指示が出ていたのですと。実際、外務省は台湾に蔡英文総統と副総統の参列を控えるように何度も伝えていました。で、これ、皆さん覚えてますかね？安倍さんが亡くなって3日後なんですけども、台湾のこの副総統の、ね、方がいらっしゃいました。で、この台湾の副総統が、ね、お見えになったんですけども、その時の対応を覚えているでしょうか？記者団がね、実際に会わなかったのは中国に配慮したのかという質問をしましたら、これ、林さん、なんて言ったかと言いますと、そのお方はよくわかりませんとね、副総統という名前を使わずに、今、ご指摘のお方、もうとんでもなく失礼なことを言ってました。私もさすがにあれを聞いてのも、本当にぶち切れそうになりましたけども、まあ、とんでもない人間ですよ。もう中国にすることに丸出しということになっていますけども、はい、それでね、問題はこの時に中国にそうものすごい強い抗議を受けたらしいんです。で、外務省も台湾に対して蔡英文総統の、あと副総統の参列はなんとか抑えてくれということで依頼をかけたとなっておりまして、で、それが功を奏したのか、今回の国葬では、はい、ここにありますよね。台湾から元立法院長が2人、元行政院長1人が来日と、で、現職政治家を避けたと、で、日本語に配慮した人選が行われたということで、台湾もね、じゃあ日本の言うことを聞こうということで、この蔡さんのね、この訪日を見送ったんですよ。ところが、これを見た林氏は、さらに台湾排除に動くとなっておりますね。さあ、どういうことかと言いますと、こういうことが起こったわけなんです。はい、ここですね。国葬当日、はい、迎賓館、皆さん、岸田首相がね、参列国の首脳と挨拶をする場を設けたの、皆さん、ニュース見たでしょうか。で、葬儀の場で挨拶も難しいので、各国の要人と交流するために、迎賓館にわざわざ場を設けたんです。ところがね、この場に台湾がいなかったんですよ。で、私もそれ不思議だなと思っていたんですけども、理由はこれなんです。はい、これ1回読んだだけじゃなかなか分かりづらいんですけども、一応読みますね。迎賓館の招待については基準を設けたんです。つまり、大統領や首脳級に関しては現職と元職、議長や閣僚級が来日したときは現職のみに限定したと。でね、台湾から2人お見えになったんですけども、2人とも元職なんですよ。ね、議長や閣僚級が来日したときは、現職のみに限定したと。つまりね、これよくほら、あるでしょ。談合と同じですよ。公共入札と同じなんですよ。これはね、公平に入札をすると言いながら、1社しか入札できないような条件を設けて、そもそも立候補できないようにしてしまうといういつものやり方。それを今回、この林という男は、ここに当ててきたということなんですよね。はい、そして下見てください。ね、元職しか来日していないので、台湾はこの場には参加することはできないと。林さん、首尾よく台湾を弾き出すことに成功したのですと。ということなんです。で、ね、腹立たしいのはね、ここなんですよ。はい、これ見てください。要はね、台湾を弾き出すことには成功したんですけども、要はこの条件に引っかかってしまう国がたくさん出たんです。はい、読みますよ。参列する約200の国や国際機関などのうち、半数が不参加となってしまった。つまり、迎賓館に行くその要件を満たさなくなってしまったんですよ。せっかくね、これだけ多くの、ね、外国の要人と会えるのに、外務省内からは外交チャンスが失われたと、林さんの手腕を疑問視する、手腕じゃないですね、本当にこうふざけてますけど、手腕を疑問視する声が上がっていますと。ということでございます。で、皆さんもね、これ、ぜひね、徹底的にやってほしいんですけども、このままだと日本はとんでもないことになります。もう中国べったり、1年の間にですよ、中国に7回だ、8回だ、9回だと言ってね、国会が閉会中の間に7回、8回行くってことは、毎月のように中国行ってるわけです。何をしに行ってるんですか。
こんなものもう明らかですよね。でこんな男はですね、中国べったりの人間が日本の外務大臣、そして次の首相は俺がふさわしいなとふざけたことをね、このたまってるわけです。絶対ダメですよ、こんなふざけた男をね、日本のトップなんかにすればね、早く追放するように皆さんで協力をしましょう。